はタワーありがとうございます。ケイチさんありがとうございます。髪の毛がね、今日やばすぎてずっと帽子かぶってる。すいません、昨日は配信予約してたんですけど、ちょっともうあまりにも疲れてて、気づいたらお家の玄関から3歩歩いたところでもう疲れ果ててまた倒れてました 本当にごめんなさい、本当にごめん。でも毎日配信はそう、みんなに言ってなかったからあれだったけど、先週チケットを数枚いただいて、それで自分の中で、チケットあるからもう今日はもう無理だ、もう今日はもうごめんなさい寝ちゃいますみたいな感じでもう力尽きたんですよ。はい、それで今日も結構午前中からレッスンがあったりと。はい、やっと今日お家に帰ってきて、死んだように寝てました。本当になんか、なんだろう、自分が思ってたよりもなんか神経が 張り詰めてた、だなぁと思って。で、ちょっともうね、髪型とか髪の毛がもうほんとね、もう爆発してる もう爆発してたから、もう帽子かぶるしかもう方法がなかった 。ありがとう、タワー。ありがとう、ありがとうございます。りのんちゃん、ありがとう。お疲れって言ってくれてるの？ありがとう。ありがとうございます。新一郎さんもありがとうございます。私タワーのお礼がね、いっぱいある。たまってる。みんなにまだありがとう言えてない。でも、ほんと、タワーありがとう。みかんちゃん、しんいちろうさんありがとう。一週間お疲れ様と、僕とお疲れ様の気持ち、ありがとうございます。おっと、危ない。こんばんは。話し会、ありがとう、待ってるよ。
楽しもうね。もうすぐですよね。ドクターお疲れ様でした。ありがとうございます。なんかこの1週間本当なんかいろいろあったなって感じです。気づいたら過ぎてました。いろいろありがとうございます。ダースありがとう。イルカのタワー嬉しいだけ。ちょっと振り返っていこうかな。あでもさ、あの忙しい人はさいっぱいいてさ、その中で、私だけじゃなくて本当に STU の他のメンバーでも先輩方でも他のアイドルさんとかも、まあもっと忙しい人とか私より寝れてない人とか私よりいろいろと覚えないといけないこととか、それが何かは知らないけど、なんかもっと他にもそういう方がいるっているのは分かってて、まあでもそれまあそこと比較すると私ってってまたなんかこうちょっとちっぽけに感じちゃうんだけど、でもまあ私なりにこの私なりのあれなんだろうまあこのスケジュールを私なりに乗り越えたっていうのは事実だから、まあそれは自分に対してお疲れ様って言おうって思います。はい、そうですね。って思います。いや観光でも疲れますよ。観光でもあの疲れます。わかります。めちゃめちゃてか私今日唇の色なさすぎじゃない？え死んでる？生きてる？もうやばい。そんな日もあるか。私のスケジュールは9日から始まりました。まずカラーズがありました。7月9日カラーズがありました。でもすごく楽しかったです。カラーズなんか自分の中で不安だったんですよ。ちゃんと STU 以外でも歌えるのかなって。でその次に10日ですね、7月10日はのど自慢の放送、生放送に愛媛出演するために愛媛に、はい、行きました。
姫に行って、でその後広島に帰ってきて5周年コンサート出ました。あ、タワーありがとうございます。ありがとうございます。グリーンさんありがとうございます。グリーン玉ありがとうございます。はい、5周年コンサート出演しました。で、その次の日ですね、11日は、まあ、とある番組の収録のために東京へ行きました。そして、12日は豊洲ピットにて過去最高に反省するフェスだったんですけれども、皆さんに会えて、そして豊洲で初めてパフォーマンスすることができて嬉しかったです。で、13日は何もなかったんですけど、この日はそうですね、なんか食べた、もんじゃ焼き食べた、もんじゃ焼き食べました。あとサーヤンとカフェに行った。で、14日が、またフェスですね。これは中野でフェスでした。中野のフェスはもうね、すごく楽しかったです。一杯の水を初めて披露しました。はい、で、15日は15日はあれですね、音楽の日のリハーサルとかいろいろありました。で、16日は音楽の日に出演しました。で、17日は山中湖に出演しました。で、18日は木体公演に出演しました。で、19日はレッスン、そんな感じですね。特別手当お願いします。特別手当ください。私に特別手当をください。
ボーナス。私にボーナスをください。夏のボーナス。夏棒が欲しいよ。生々しい。なんかね、しかもね、眉毛がすごい凛々しくなったんですよ、この1週間で。なんかさ、我慢してたのがさ、表情に出るのかな。なんかすごい眉毛が凛々しくなっちゃって、あれこんな眉毛してたっけとか思いながら、たくましくなった。え、かっこいいよって何？かっこいいよ。なんかさ、眉毛がイケメンになったんだけど、眉毛だけ。何これ、もう本当に。たくましくなったんだけど。まあそんな感じでいろいろと忙しかったわけなんですけれども、まあこれ以上、あ、ごめんなさい、画面全然映ってないんですけど、あのこれ以上忙しい日々があったとしても、まあ、こうやって一つ一つ乗り越えていけているっちゃいけているのかなって感じなので、はい、この経験を、そうですね、忘れずに、これからも頑張っていきたいと思います。家に帰ってちょっと落ち着いた。なんか本当家の、自分のお家のお家ってすごいいいなって思うのが、やっぱなんかね、人の住んでる場所って感じ。うん、あ、タワーありがとうございます。世紀末の人間さん、カタカナのタカさん、ありがとう、ありがとう。なんかいいなって思う。なんかホテルとかも好きなんですけど、あの清掃とか入ってもらえるので好きなんですけど、でもなんか、なんだろう、自分の好きな毛布とかじゃないし、お洋服とかもないし、自分のこの今好きなものを集めてるお家と比べると、なんかホテルはなんかなーって思います。なんかきついよね、やっぱ自分の部屋が最高だなって思う。うん、だね。こんばんは、こんばんは。ねえ、本当に帰ってくると実感する。
エアコンつけっぱなし、あ、わかる。私よくする、エアコンつけっぱなし。最近 STU のファンになりました。おお、ありがとうございます。嬉しい。最近私疲れたらね、こんぐらいの二重幅になる。なんかこんぐらいになっちゃう。今はなんないけど、こっちとかも。本当やね。ベルビアンカさん、タワーありがとう。ありがとうにゃんこ。え、だよね。なんかさ、三重とかなんかさ、私奥目になるんだよね。奥目なんかこうこうするみよみたいな。こんばんは。ねえ、やめて。私競馬の予想する人じゃないんだけど。確かに帽子かぶって赤ペン持ってるけど。やめて、私アイドルです。違います、予想してないから。予想してないから。全然確かに紙とペン持ってるけど。違う違う違う、やめて。いや確かにこの帽子となんか赤ペンってあれだけど。え、ここ、これ、え、違う違う違う、予想してる人じゃないから。耳に、で挟まんないんだけど。こう、どうやってんの。あの馬だね。違うから。はい。Oh my god。 ちょっと待ってください。メモしてもいいですか。ケイチさん。そして、そしてみかんちゃん、そしてうりんちゃん、うりんちゃん、
ってりのんちゃん、たすしんちろう、期末の人間、オッケー、メモしました。あ、メモがたまるメモがたまっていく。ちょっと書きます。昨日お見送りで突然キュンポーズしてすみません。え、嬉しい、ありがとうございます。昨日の公演で好きになった、千秋楽の公演で好きになってくれたの、嬉しい、うん、覚えてる、ありがとう。やった、久しぶりにでも僕隊出たんですよ。それは久しぶりが千秋楽になっちゃってちょっと悲しかったんですけど、でもいいなって思いました、2期生、うん、僕隊アーカイブ見よういやーほんとね、いろいろありました、僕の太陽公演。私何月以来かな、あ、日暮らしめっちゃ良かった、嬉しい、ありがとうございます2月かな、でもね、前出たのは私冬だったんですよ、あの夏に夏になっちゃって、夏になったなって思いながら、そう、あの衣装さんにもね話してたんですよ、あれ私冬以来かもって言って、で、愛子ちゃんすごい久しぶりだよねって言われて、そうなんですって言って、そうですよね、2月ぐらいですよね前出たの。こんばんは、そうだね、まあ舞台とかがあった時に出れてなかったからね。年ごと小島になってましたね、カシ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 、ありがとうございます。赤ペン先生、嬉しいなぁ、木体でよかったってみんなに言われて嬉しいな。
呼びたくなっちゃった。明日もお仕事があるので頑張ります。あ、そういえばさ、9月とかのさ6時間目完売したと思ってたけど完売してなかった。悲しいだけ。なので皆さんよろしくお願いします。ご協力お願いします。それでは今日はこの辺で終わりたいと思います。決済ペイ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 してください皆さん。うー、明日も配信するよ。明日はさすがにあのタワーのお礼とかもします。おすすめは6時間目です。よろしくお願いします。はい、私もみんなにたくさんまた楽しんでもらえるように頑張ります。明日から。それではりたいと思います。はい、9月10日の6時間目変わらずおすすめです。あ、そう、あの8000人のフォロワーありがとうございます。嬉しい、ありがとうございます。ありがとう。今日はちょっと帽子かぶってすみません。明日はあのいつものアイコンに戻って配信しますのでよろしくお願いします。ではでは、ランキング読んで終わります。13位ゆうさん、12位ズーミン、13位ゆう、12位ズーミン、11位ソリオ、10位藤正、9位世紀末の人間、8位しんいちろう、7位リノン、6位ダース、5位ウリン、4位ミカンチ、3位ベルビアンカ、2位ケイチ、そして1位はカタカナのタカ。ありがとうございました。今日メール送れなくてごめんなさい。なんか最近いろいろとしっかりできてないなと思うのでメールまた明日送るので見てください。ツイッターもします。はい、配信も昨日ごめんね。また明日からはちゃんと配信するのでご心配なさらず。こんな私ですがいつも応援してくださってありがとうございます。これからも活躍できるように頑張るので皆さんもぜひ応援そしてご協力していただけると嬉しいです。私は死にません。簡単には倒れることはないので時々ちょっと疲れる時は頑張ります。それではさようなら。おやすみなさい。おやすみなさい。